皆さんこんにちは、るりこです。本日はインスタグラムのストーリーで質問を募集させていただきまして、そちらに答えさせていただきたいと思います。今回第2回目ということで、前回お答えさせていただいた質問にはちょっと今回は答えないような形にしようかなって思ってます。もしご質問いただいてて、なんか答えてなかったら前回の動画に答えがあるかもしれないんで、よかったらそっちも見てみてください。じゃあもうすごいいっぱいご質問いただいたので、どんどん答えていきたいと思います。ちょっといつもより早口になるかもしれないんですけど、頑張ります。ツーリング以外の趣味は何ですか？ロリコさん、バイクに乗っていない時は何をしているの？バイク以外に夢中になっていることありますか？バイク以外の趣味もありますか？バイク以外の趣味の質問が結構多かったんですけど、ないです。たまに一緒に動画を撮ってるライダーさんたちとはどういう関係なんですか？もともとインスタグラム始める前から、ツーリングクラブで一緒の人たちとか、職場の人たちとか、あとは本当インスタグラムで知り合ったお友達たちですね。相手を向上させるためにどんなことをしていますか？特にしてないけど、上手な人の後ろについて走る。グローブ、ブーツ、ジャケットなど普段使われているものや服装など知りたいです。おすすめのウィンターグローブありますか？結構私がつけてるものについて質問が多かったんですけど、ちょっとおすすめのものはまた改めて動画作ろうかなって思ってます。で、ウィンターグローブとかはもう本当電熱のヒーテックですね、はい、買ってよかったバイク関係のアイテムは電熱グッズ。これも多かった。九州、北海道、関西、筑波山あたりのツーリングの予定は今のところないんですけど、絶対行きたいですね。今年ちょっとどっかしら行きたい、うん、関西のおすすめは、関西のおすすめ、もうほんと弾丸だったからな、ちょっとまだねじっくり行きたいからね、わかんない。初めて中古バイクを購入予定です。バイク選びに気をつけることありますか？なんだろう、直感。デートの改造、メンテナンスする予定は今のところないです。メンテナンスって言ったらチェーンとスプロケ交換。一緒にツーリング行ける企画など今後予定ありますか？一緒にツーリングしたいです。どうやってできますか？ゆりこさんを主催してのツーリング企画などしないですか？これもすごいお声いただいてたんですけど、そんなですよ、はい、特に企画はないです。ツーリング行くならこれは買っとけっていうバイク用品ありますか？北海道？ CRF は楽しいですか？林道はもう行きましたか？ CRF は全然乗れてなくて、で林道にはまだ行けてないんですけど、本当これから暖かくなってきたらどんどん走っていきたいと思います。 CRF250L のインプレと、これから走ってみたいところありますか？インプレはそうだね、やりましょうね。もう発売されてないけど、うん、これから走ってみたいところは林道ですね。オフロード乗ってて怪我したことありますか？いやー、今のところまだそんなに、もともとオフロードそんなにまだ乗れてないんで、怪我も何もない。ゆりこさんと同じデートに乗りたいんですけど、探せば見つかりますか？気合です。バイク乗る時のメイク動画見たいです。メイクどうしてますか？おー、女子っぽいそんな見せられるほどすごい大したものはしてない。ほんと眉毛ぐらいかな、はい、あとはもう休憩ごとにちょっと直すぐらいですかね。 NSR92SE に乗っています。ゆりこさん乗ったことありますか？ミニバイクのサーキットであります。トライアンフタイガーのインプレしてください。このインプレ系も結構多かったかな。ジグザーとかね、乗ってみたいですね。複数台を所有するならどのバイクを選びますか？GSXR600 乗ったことありますか？ないです。イタリア車は好きですか？かっこいいですよね。ちょっと乗ってみたいですね、うん、今中免の免許を取りに教習所に通ってます。初めてのバイクを納車するとき、帰りの運転先輩ではなかったですか？周りにバイク乗りがいなくて今から不安です。いや、周りにバイク乗りの方がいなくて免許を取りに行かれるのが本当にすごいと思います。私の場合は初めて納車した時の帰りとか、人は一緒に付き添っていただいてたんでね、ついて行ってたんですけど、一人じゃ怖いよね。なんかぜひ一緒に行ってあげたい。今まで一番良かったツーリング先は、またこれから行きたいところはどこですか？北海道。
と九州、初めてのバイクでおすすめなどありますか？またバイクを買うのに親を説得するにはどうすればいいですか？親御さんが反対されてる中乗るのって結構ね多いのかもしれないんですけど、私だったら内緒で乗っちゃうな。樹脂で初めて乗るおすすめのバイクはありますか？もしなんか私は最初 SS とか考えられなくて、とにかく足つきがいいアメリカンのバイクから始めたんですけど、でも結果的になんかそれはそれで良かったかなと。いきなり多分デイトナとか乗ってたら多分取り回しも乗り方も怖いまま乗ってて、なんかバイク自体ね嫌になっちゃったら嫌だから、本当になんかこう自分が安心して乗れるやつとかがいいのかな。答えになってないな。でもやっぱね直感も大事です。リブルとか乗りやすいんじゃないかな。真冬にジーンズ1枚で乗っていますか？寒さ対策、ウェアについてもっと知りたいです。ボトムの防寒どうしてますか？キブルクーレーが悩みです。これもね質問多かったですね。真冬は基本的に、下に電熱と、でその上にジーンズを履くか、あとはちょっとオーバーパンツっぽいデニムの生地のねパンツを履いてたりもするんですけど、それもちょっと今度また動画にしますね。250のフルカールでおすすめは CBR の 250WR かな。バイクには週何日くらい乗るんですか？最近は週2かな。44歳、これから中免取得のために教習所に通います。どう思います？かっこいいと思います。頑張ってください。ダイネーズのつなぎはオーダーですか？オーダーでないです。関東のおすすめのツーリング場所を教えてください。関東って広いからな神奈川だったらやっぱ箱根とかかな。彼女さんが MT-09 を候補にしています。他におすすめってありますか？ストリートファイター系なのかな。これはだとすると私が好きなのは KTM の1200スーパーデューク。レディース向けのアパレルでおすすめのメーカー知りたいです。やっぱダイネーゼかっこいいよね。あとは串谷も質が良くて好きだし、兵道も好きだし、いっぱいあるね。私自身メーカーをここって決めてるわけではないんで、ここのメーカーのこれがいいなとか、もういろんなとこでいいなと思ったのをゲットしちゃってます。決まりはないかな。いろいろなバイク乗ってみて乗り換えてもいいと思ったバイクは、ないデイトナが一番。バイクに乗ってて顔が痒くなったらどうしますか？どうにかして顔の筋肉を使って動かす。 SS バイクを買う予定で250か400で迷ってます。なんかもしその高速とかをたくさん乗るって言ったら400の方が絶対楽ですけど、そんなにね市街地とか細かい峠道だったら絶対250の方が楽しいんですけど、好きな方ですね。あとは車検があるかないか。国産4メーカーのミドルクラス SS の中なら何に乗りたいですか？川崎の 6R。 ライターのきっかけはこれはモトジップのライターですよね。これはお声掛けいただきました。もうすぐ中免取れます。ふりこさんのように楽しめたらいいなと思ってます。おーすごい、頑張ってください。もうね楽しい世界が待ってますよ。スクーターでもあったら相手してくれますか？横浜在住です。スクーターでも一輪車でも何でも OK です。動画編集何のソフト使ってますか？またコツなどありますか？動画編集は Adobe のプレミアプロっていうものを使ってるんですけど、本当に難しいので、もう私の方が教えてほしいです。動画の編集時間はいつもどれくらいですか？簡単なのだと1時間ぐらいで終わるんですけど、インプレとか、なんかツーリングとか、そういう長いやつだと、多分普通に6時間ぐらいはかかります。朝活の時は何時起きですか？冬場はねちょっと辛いので朝活しないんですけど、夏場の朝活の時は4時とか3時半とか起き。好きな戦国武将は織田信長です。いつ会いに来てくれるんですか？ベビー用品を買っていくね。関東で会いたい。会いたい、私も会いたい。のりちゃん好き好き、会いたい、遊ぼう、好きです。
今年は海外遠征しますよね。しません。髪の毛どうしてますか？ヘルメット取るとボサボサなので、ルリちゃんサラサラヘアだから。ヘアケアは何使われてますか？基本的にバイク乗るときは髪の毛を束ねてます。あのジャケットの中に入れるか、お団子にするか、三つ編みにするか。なびかせて走るともうボサボサっていうか髪の毛絡まっちゃって傷んじゃうので、で、あとはもうこまめに櫛で溶かしたり、あとはこうオイル塗ったりしてますね。あとはね、もう自分でどうしようもないときは病院でトリートメントしてます。未来の旦那さんはライダーがいいですか？別にライダーじゃなくてもいいんだけど、否定されなければいいかな。でも同じ趣味を共有するに越したことはない。見合わせとかで見かけたら一緒に写真とか撮ってもらえますか？どこかで見かけたら声かけていいですか？大歓迎です。スリムですが食は細いの、いちご狩りツーリングをよかったらご覧ください。好きな食べ物は、嫌いな食べ物は、好きな食べ物は牛タン、嫌いな食べ物はキノコ貝。お酒は飲まれますか？あんまり飲まないですね。髪はショートにしたことありますか？あります。釣りはやったことありますか？ザリガニ釣りならあります。長野県の食べ物のイメージって何ですか？3つぐらい教えてください。うなぎ、りんご、もみじ。もしバイクと出会ってなかったらインスタや動画配信などしていましたか？インスタはもともとプライベートでやってたんでやってますけど、動画編集は絶対やらないですね。給料の大半がツーリングやバイク費用ですか？間違いないですね。ガソリン代とかね、ETC 代とか。足つきチェックの参考を身長じゃなくてまた下にしてもらえませんか？これはね、そうですね、ごめんなさい。身長は160センチなんですけど、また下はね、この間ちょっと自分で測ってみたんですけど78センチでした。今度から言いますね。今後はどんなことしていきたいですか？今年はどんな年にしたい？いろんなことに挑戦したいです。ルリコさんに会えるイベントをやる予定はありませんか？どうしたら会えますか？今後イベントで表向きにしっかり出るのが、2月9日にハーレーダビッドソンの東久留米店さんの方でバレンタインのイベントに呼んでいただきました。そちらに行きます。詳しくは概要欄とかインスタの方にも載せるので見てみてください。あとはモーターサイクルショーですね。東京モーターサイクルショーなんですけど、そちらは土日と、出る予定です。またそれも詳しくは、インスタグラムかな、インスタグラムの方にも載せますので、もしね、こんなやつにやってみたいとか思ってくれる方がいたらこちらもチェックしてみてください。はい、というわけで今回は、質問コーナーということで、もう急ぎでザーッと答えたので内容がすごい薄いかもしれないんですけど、あとこれ答えられなかった質問があったのは本当にごめんなさい。ちょっと時間が足りなかった。またね、随時インスタとかの方でも突発的に質問コーナーやるので、またね、よかったら質問してみてください。はい、というわけで今日も最後までご視聴いただきましてありがとうございます。いつも応援ありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。バイバーイ。